図らずも訪れた平面駆動ブーム。やっほやっほ、イヤホン買ってるかい？ふぐみかんのイヤホンレビューの時間だよ。今回紹介するのは、レトシャオワーの、大型平面磁気駆動ドライバ単発を採用した、平面イヤホン、S12 だ。ここ最近、平面ドライバ単発のイヤホンというと、7Hz タイムレスが話題になり、そこに続いて、先日はミューズハイファイの、パワーを紹介したな。どちらも平面駆動らしい音色で迷っちゃうんだが、実はパワーより前に発売されていた S12 も評判が良い。シャオワーというと、割と攻めまくった音である、初期のハイブリッド、そして静電ドライバ搭載機であるテープなんかをすでに紹介したわけなんだけど、今回は全く異なる、平面駆動ドライバモデル。果たして、音色の方はどうなっているんだろうか？詳しく見ていこう。まず、やっぱりどうしても本気を語る上で外せないのが、似たようなドライバを有する平面駆動モデルが、最近集中して発売されたこと。先ほど紹介した、タイムレス、パワーに加え、この S12、さらには、現ハイファイの P1MAX も近日中にレビューできる予定。これらの共通点は、14mm クラスの平面駆動モデルであること。ただ、どれも微妙に数ミリ単位でドライバのサイズが違ったりして、どうやら、完全に同じドライバを使っているものではなさそうだ。シャオワー S12 は、それらの中で、最も一般的な形状、金属製のハウジングを持ち、装着感に不安を感じる人なら、まず検討したいモデルだと言える。ハウジングはタイムレスに次いで容積が小さいが、ライバルの中でおそらく最大の、14.8mm の振動板を持つぞ、となると、より低音側の表現が強いのかと予測されるんだけど、音色については他の話を片付けてから話そう。シャオワー自らが、ミニマルなデザイン、と称するハウジングは、金属製、表面なし地加工で、グレーメタリックかシルバーを選択できる。今回送られてきたのはシルバーで、グレーも落ち着いてるけどシルバーもよりシンプルで飾り気がないのがいいな。材質はアルミニウム製で、見た目よりもかなり軽量に感じる。表面もなし地になっているので、小傷や指紋が浮かない、実用的なハウジングだ。リケーブル方式は、若干段差がある中華系2ピン、といっても1ミリかそれ以下程度しかないので、小さな段差がある中華2ピンが最適。CIEM2 ピンだと、コネクタの基部が大きく覗くことになる。取り回しやすい小柄なポーチと、豊富なイヤーピース。グレーのものは薄く、装着にコツが必要。オーソドックスな黒と乳白色の半透明イヤピが一番一般的で装着しやすい。それから、低反発フォームのイヤピもついてくるな。個人的には半透明のものが一番おすすめだ。市販品と変わらない装着感が得られるだろう。付属のケーブルは取り回しやすく、洗剤の厚みも確保した、銀メッキ単結晶銅、グレーとシルバーのツートンで、見栄え的にもそのまま使っていける、高級感のあるケーブルだ。取り回しも良好。類似3機種の中で最も秀逸なケーブルだな。装着感も、14.8mm のドライバーを搭載しているとは思えない、すごくオーソドックスなもの。余計な耳にフィットさせたろ、という工夫がないので、誰でもすんなり扱えるだろう。正直、平面駆動ドライバ機の中で、12mm のドライバーを持つ、現ハイファイ P2 の次に、長時間つけてて違和感がない、S12 と P2 なら、一日中つけてても苦じゃない印象だ。タイムレスはちょっと癖があるので、慣れれば1日つけてても問題はない。ミューズハイファイパワーは、どうしても本体がでかいので、休憩が必要なくらいのイメージだ。どれも、耳が痛みを発するようなことはないけどな。というわけで、付属品と外装についてはこんな感じ。付属品まで神経の行き届いた、本体も実用的で、嫌味のない仕上がりだ。シンプルかつ高品質な印象を受けたぞ。インピーダンスは16オーム。ただ、数字よりも、普通のダイナミックやハイブリッドに比べて若干音量は取りにくい感じ。このクラスのイヤホンをスマホ直する人はあんまりいないと思うけど、スマホ直だとちょっと音が痩せちゃう場合があるかも。ただ、それでも平面駆動機の中ではかなり鳴らしやすい印象を受けたな。というわけで、ここからは肝心の音色について、話していこうか。シャオワー S12 は、平面駆動ドライバを採用した1台。まず、平面駆動機を触ったことがない人は、平面駆動機ならではの音色、というのに感動できると思う。最近、いくつも平面駆動機を触っているんだけど、やはり独特の、高音域が綺麗に整理されて聞こえてくる感じ、情報量が減ってない感じは、この S12 でももちろん味わえるぞ。静電磁気型と平面磁気駆動は結構似たイメージがあるんだけど、静電磁気型の方が細部まで精密に聞こえる。それに対し、平面駆動はディティールに優れるものの、静電磁気ほどではないんだけど、空間の広がりとか、ス
ケール感が、平面磁気駆動の方が大きく感じるな。ただのドライバのサイズ感の違いなのかもしれないけど、こちらの方がより自然に聞こえる。というイメージで良い。よりダイナミック型に近い自然な音が出ている、という印象だ。最近はぶっちゃけ類似のドライバを一気にいくつか聞いたので、平面駆動の特性自体に関しては感動を感じなくなりつつある、とかいう、極めて贅沢な悩みを抱えている状態なんだけど、それでも、平面駆動ドライバ自体のポテンシャルは高いので、やっぱり聞きたくなる音、というのは全く変わらないな。この平面駆動のドライバを、どうやって味付けするか、が各社の腕の見せ所になると思うんだけど、S12 は他社のライバルに比べて、どんな傾向を持つかというと、アルミの外装を採用しているイヤホンは、その外装の反響の特性によって、スピード感がある、残響感をきっぱり取り除かれている、そして、高音域の抜けがよく感じる、などの印象を今までも抱いてきた。シャオワー S12 もその傾向はかなり強い。つまり、残響感よりくっきりと音が出て、音が止まる、反応の良さ、とでも言うべきだろうか。音の余韻がほぼなく、ハキハキと明瞭に音を鳴らすイメージだ。同じく金属ハウジングを採用するタイムレスではここまで顕著ではなかったので、ハキハキと反応が良い平面駆動機を求めているのなら、S12 は、現在比較している3機種の中で、最も優れている、と言えるだろう。明瞭でハキハキとした高音域に対し、他音域も良好で、ボーカルも残響がなく、はっきりと聞こえる印象。もちろん、この価格帯のイヤホンにふさわしく、深い音もエイジング前から発生しなかった。しっとりと余韻を楽しむタイプではなく、はっきりと元気よく聞こえてくるタイプだ。低音域は平面駆動ドライバの方が、通常のダイナミックドライバに比べて弱めの印象があるんだけど、タイムレス、ミューズパワー、そしてこのシャオワー S12、どれも量感として不満なし、残響を残さない低音なので、膨らんでいる感じもなく、引き締まりつつ、量感はしっかりと感じられるぞ。空間は、狭いところで反響している感じがないので、よく突き抜けて感じる。ただ、14.8mm のドライバが収まったハウジングの装着感で、耳に蓋をされている感じがあるので、結果的に体感でそれほど広く感じないかも。でも、もちろん頭の中で音が出てる感じはしないぞ。昔はめちゃくちゃ音が狭いイヤホンって多かったのに、最近のイヤホンってみんな広いよな。というわけで、単体で聞いた時には、平面駆動機の音の明瞭さを補助する、反応の良いアルミハウジング。結果、音の鳴りと闇がすごく反応が良くて、明瞭な音色をはっきりと感じさせるいい相乗効果になってると思う。音色のバランスも適正で、高音域から低音域まで元気になってくれるが、もちろんボーカルが減退することもなく、どんな曲にも対応できる万能型だ。平面駆動で霧が取れたような音が聞けるかな。と期待している人には、おそらく期待通りの空間と音色を聞かせてくれるんじゃないかな。というわけで、これだけでもおすすめなんだけど、我が家にはせっかく 14mm 級平面ドライバーを持つ機種が3台あるので、最後に軽く比較してみようか。S12 は、フラット系、残響なし、シャープな音色。これに対し、一番形が特徴的な、7Hz タイムレスは、ちょっと中低音域が強化されていて、より厚みのある音が出る。タイムレスの方が、ダイナミックドライバーっぽい感じに仕上がっていて、平面駆動の高音域と普段のイヤホンの雰囲気が欲しい人はタイムレス。より明瞭な音色と反応が欲しい人は S12 の方が優れるぞ。ミューズハイファイパワーと比較すると、パワーと S12 の違いは、ハウジングの違いだと思う。より大型で、レジン系の樹脂ハウジングを持つパワーは、室内で鳴っているような印象。音のバランスは多分かなり近いんだけど、パワーの方が音のエッジが落ち着いてて、温かみのある音色やしっとりとした鳴らし方が得意。対して S12 は、残響が取り除かれ、ハキハキと元気になる。電子系の鳴らし方と、元気で明るい、カラッとした空気感は S12 の方が得意だ。ただ、どれもバランスが良い機種で、得て増えては横に並べて見えてくるもの。完成度はしっかり高いので、どれを選んでも後悔はしないと思う。S12 がこれらの中でも特別抜きん出ているのは、何度も言うけど、クイックな反応、それから、高音の明瞭さ、でもって装着感が一番良好なのと、ケーブルなどの付属品も整っていること。特に、箱出しの取り回しについても一番優れているので、実用的でいつでも付き合えるイヤホンが欲しい、という人は S12 が最も優れていると思うな。僕は電子音楽メインで聞くので、この反応の良さが一番好み。それから、耳につけてても、意識しないでいい程度の軽さと形状も魅力だ。平面駆動機はかなり数が出ているけど、その中でも話題に出るのが納得の仕上がりだな。おすすめだぞ。
こんなところだな。あくまで個人的に言わせていただくと、S12 が一番好みで、なおかつ取り回しやすいので、おそらく、普段使いに選ぶのは、S12 だと思う。ただ、タイムレスもよく鳴らし込んだら、高音域側の反応が良くなってきているので、やっぱりどれもこれも高圧つけづらい感じに並んでるんだよな。まだ届いてないんだけど、第4の選択肢である、ゲンハイファイ P1 Max ビッグパンダも近日中にレビューする予定。さすがに出揃ったと思うけど、まだこのクラスの平面駆動機は出るのかな？ハイブリッドや他の種別のドライバでは出ない音が出せるので、よかったら、平面駆動モデルは1台くらい持っておいても、損はないかもしれないな。といったところで今回はここまで、午前中に動画作ってるので、これ予約してチャリ乗ってくる。